フィンガー5。70年代の歌謡界に彗星のごとく現れ、個人授業などミリオンセラーを連発したにもかかわらず、わずか7年で芸能界から姿を消した。伝説のスーパーアイドルグループ。最近は5人の揃った姿を見たことがありません。一体どうしているのでしょうか。また、意外ですが、キャロル時代の矢沢永吉さんとの間で、ある激アツの誓いが交わされていたという気になる話もあって、調べてみることにしました。フィンガー5は、長男の玉本和夫さん、次男の光雄さん、三男の正雄さんと四男の明さんに、次女の妙子さんを含めた沖縄出身の兄弟5人組で、1973年の個人授業から恋のダイヤル6700学園天国まで、ミリオンヒットを連発し、一躍歌謡ポップス界のトップに躍り出たフィンガー5。顔が半分も隠れるような大きなサングラスをかけた四男のアキラさんの奇抜なビジュアルと、魅惑のハイトーンボイスの超絶インパクトに、ハートをわしづかみにされたのは言うまでもありません。そんな彼らの音楽のルーツはというと、ベトナム戦争中の本土復帰前の沖縄で、父親が営むバーに集まる米兵たちの間で流行ってた、ソウルロックを肌で吸収したことでした。まだ小学生の3人の兄たちが、オールブラザーズを結成してバンド活動を始めると、長男の命令でアキラさんやタエコさんも、無理やり参加させられたことが、フィンガー5の原点となります。沖縄のテレビ番組のコンテストで優勝したことがきっかけで、デビューを夢見て、一家揃って東京に移住した玉本家。ちなみに、同じ沖縄出身でアイドル歌手としてブレイクした南沙織さんよりも1年先の1970年に、ベイビーブラザーズとしてメジャーデビューしたものの、全く鳴かず飛ばずの状況に、さすがの父親も家財道具を送り返して、沖縄に帰る支度を始めていた矢先、父親の前に一人の男が現れたそうです。その人物こそ、伝説のロックバンド、キャロルを世に送り出した人で、オーディションで落ちまくっていた玉本兄弟に目をつけていて、この子たちにはものすごい才能があると、沖縄に帰る気満々の父親を説き伏せたのだとか。そして、再デビューした5人の前に、またしても見知らぬ2人の男たちが現れたのです。君たちの好きな音楽をやってごらんと言われ、もうこれが最後だからと、自分たちの大好きなジャクソン5の曲を思い切り演奏すると、その2人の男たちは5分も経たないうちに、一緒にいた別の男に耳打ちをして、立ち去ったそうです。あの時、2人が囁いた言葉は、ぜひやらせてほしいだったとか。その2人こそ、阿久悠さんと戸倉俊一さんでした。その後、届いた曲が個人授業だったのです。アキラさんは、その歌詞を見た瞬間、ませた生意気な子供がテーマの歌詞、僕そのものだと思ったとか、アキラさんのソウルフルで遊び心ある歌い方がハマって、オリコンシングルチャートで見事に1位を獲得。知らなかったのですが、そもそも個人授業は、もともとはシングル B 面の曲だと知ってびっくり。そしてギターを弾いているのがあの高中正義さんだったことに二度びっくり。それにこんな意外な話もあって、当時同じライブに出演したり、お互いが前座をするバンドがあったそうです。そのバンドとは、なんと伝説のロックバンドのキャロル。似ても似つかないイメージですが、担当ディレクターが同じだったためにしょっちゅうレコーディングも一緒で、隣のスタジオにキャロルがいたらよく見に行ったりして仲が良かったのだとか。そんな中、一人だけ違うオーラを放っていたのがこの人、矢沢永吉さんだったそうです。ある時、矢沢さんが楽屋に来て、アキラさんの目の前で売り型のベースを持って、アキラ、ちょっといいか、これで一儲けして、俺は
ピンクになるからって小6のアキラさんに真顔で言ったのだとか。言葉通りスーパースターになった矢沢さんもすごいですが、同じく一気にスターダムを駆け上がったフィンガーファイブ。そういえばグループ名は母親がジャクソン5にちなんでつけたそうです。またリードボーカルのアキラさんがトレードマークの大きなトンボメガネのサングラスをしだしたきっかけは、ある番組のリハーサルで布施明さんがかけていた大きなサングラスがかっこよかったからだそうです。それも本番までに伊勢丹に買いに行って3000円ほどで購入したものを急遽かけて出てみたら、小学生がサングラスをかけるというギャップ萌えもあって問い合わせの電話が鳴り止まなかったとか。すぐに引っ張りだこの人気者となって生活は一変。分刻みのスケジュールで毎日の睡眠時間はたったの3時間。しかも食事は移動中のカップ麺という。アキラさんは倒れて救急車で運ばれたことも何度もあって、それでもマネージャーは医者から注意されたにもかかわらず、点滴を打てばまた頑張れるよとか言って休ませてはもらえなかったそうです。小学生なのに深夜まで働き詰めで、社会問題にまで発展すると当時の国会で問題となって児童福祉法が厳しくなってしまったことで紅白歌合戦にも出場できなかったんだとか。ですが月給はたったの50万だったそうですから、どれだけピンハネされていたのでしょう。そんなアキラさんにとっての唯一の特権といえば、当時トップアイドルの山口百恵さんや桜田淳子さんの楽屋にもフリーパスで目の前で着替えを見たこともあったそうです。アキラさんは当時のことを、頭だけは大人だったね、知識はいっぱいでね、ラッキーだよと恐るべきマセガキぶりだったようですね。ですが中学2年のアキラさんに変声期がやってくると、その勢いにも陰りが見え始めます。ハイトーンボイスが出づらくなってしまったアキラさん、最終的にはマネージャーが変声期を遅らせるために両親には内緒で女性ホルモンまで打たせようとしたほど超絶ブラックな環境だったといいます。1975年に長男の和夫さんの代わりに甥の具志堅実さんが加入するも、ついに限界に達していた兄弟全員を集めて、六本木にマンションが建つ金があるけど、この金でアメリカに休養も兼ねて音楽留学もできる、仕事継続か米国留学かどうする？という父親に、オーエンスと全員一致で1975年8月に渡米、芸能界で稼いだ金なんかあぶく銭だという父親の考えもあって、ビバリーヒルズに一軒家を借りたりして、それまでに稼いだお金も全て使い切ったそうです。結局わずか1年足らずで帰ってみると、吉田拓郎さんらのフォーク勢力の拡大やアイドルブームの到来など状況は一変していたことと、アキラさんのハイトーンボイスも出なくなったこともあって、大人になったフィンガーファイブをコンセプトに自分たちのやりたいことをやろうと心機一転して活動再開しましたが、ファンが求めるものとのギャップが大きく、次第に人気も仕事もなくなって、ついに78年悩ませないでを最後に解散。アキラさんはわずか7年の月日を振り返って、まるでジェット機に乗っていたような感じだったと言っています。そんなフィンガーファイブは2003年に30周年アニバーサリーで1日限りの再結成をしたのは知っていますが、現在のことが気になって調べてみると、長男の玉本和夫さんは現在68歳、芸能活動を終え沖縄で不動産会社を起こすと、バブルで大成功したのもつかの間、バブル崩壊で約60億円もの負債を抱えますが、へこたれず貿易会社を起こすとまた大成功し、借金を完済されたそうです。しかし今度は1996年に脳出血で倒れ、
左半身麻痺の障害が残り、車椅子生活になってしまったのです。その経験からバリアフリーの普及を訴えて、参院選挙に出馬したこともあったそうです。次男の光雄さんは現在66歳。活動を休止した後、すぐに専門学校で美容師免許を取って、理髪店でスキルを磨いた後、現在はホテルニューオータニで利用部長として、多忙な毎日を送っているようです。三男の正雄さんは現在64歳。建設会社で働いた後に、イチャリバーという沖縄居酒屋を東京でオープン。ファンの聖地にもなっているそうです。また、琉球音楽サークルを結成し、居酒屋にあるステージでイベントを行うこともあるのだとか。四男のアキラさんは現在61歳。芸能界から離れたのが19歳で、あとは細々と音楽活動を続けながら、正雄さんと同じ建設会社で働いたり、和夫さんの不動産会社を手伝ったり、また電気店の営業では最終的にはトップセールスマンになったそうですが、最初は自分の置かれた状況が受け入れられず、精神的に追い込まれてしまったといいます。全く売れず給料も出なくなって、ガスも水道も止められた時のこと。そんなプライド捨てちまえ、それを逆転の発想で営業に使うんだと見かねた同郷の先輩にアドバイスされ復活します。飛び込んだ家の玄関先で昔のヒット曲を歌うと、みんな同情して話を聞いてくれて、テレビが飛ぶように売れたそうです。その後、兄の正雄さんの喫茶店を手伝ったり、不動産の営業をやったり、紆余曲折の末、結局は音楽を捨てきれず芸能活動を再開。最初は知人のスナックや飲食店で歌わせてもらって、音楽で食べていけるようになるまでに5年以上はかかったそうです。2010年8月には元フォーリーブスの江木俊夫さん、愛崎真也さんや狩人の高道さんと共にグループでの活動をしたり、最近では夢グループのコンサートやライブで幅広い活動をされていますから、どこかでまた歌う姿を拝見する日も近いのでは。最後に次女の太子さんですが、フィンガーファイブが解散した時はまだ16歳。解散後、太子さんは日の出高校に通い、卒業後はコンピューター会社のキーパンチャーとして働いて、なんと20歳で結婚して家庭に入ったそうで、お相手は兄のバーの常連さんで、娘さんもいらっしゃったようですが、後に離婚。49歳の時に同じ職場の年下の男性と再婚して、娘さんとの関係も良好なんだとか。お気づきかと思いますが、太子さんを次女と紹介しているのは、実は兄弟5人の上には長女がいたのです。そこで両親についても調べてみると、実母は父親の再婚相手で、先妻との間の娘さんが長女ということです。男の子を産めない嫁は認められないという沖縄の古い習わしがあったため、父親は泣く泣く別れざるを得ず、祖母のお気に入りの実母と再婚し、和夫さんが生まれたわけです。ちなみに先妻は後期メンバーのみのるさんの母親で、離婚後も玉本家とは家族同然だったそうです。米兵相手のバーをやっていて、子供たちの活躍で大金を得たわけですから、父親のことが気になって調べてみると、とんでもない正体が判明したのです。父親の正体とは、沖縄では警察で武術を教えていたほどのゴリゴリの格闘家だったのです。そしてフィンガーファイブが大ブレイクしても、テレビで子供たちの活躍を一度も見なかったくらい、芸能界を真っ当な世界とは認めなかったという、中身は頑なで武骨な父親だったそうです。いかがでしたか？あなたはどう感じましたか？フィンガーファイブ解散してから40年以上経ちますが、その伝説のヒット曲の数々は
彼らのソウル魂とともに、これからも歌い継がれていくことでしょう。また、いつか5人揃った姿が見れることを、心から待っています。